さあ楽しみな対戦です。石垣島、石垣島の方とかね、やっぱこの D ツアーとかいいと思いますね。こうやっぱりこう移動も大変ですのでね、そういう意味も考えてこの D ツアーなんかね、あの盛り上がってますけどね、今回も300人近い、参加者がいて、はい、小安選手先行のゲームですね。さあロースコアスタート、宮城選手トリプルから、さあ94削ってきましたね。431から。キープですね。いいキープ。62絡みそうなキープ。さあ19にスイッチして。少しね、小安選手ダーツが暴れてたんですけど、徐々に落ち着いてきましたね。さあ宮城選手がトンエティ、さあ307からですね。さあこの辺大事な数字ですよね。191残り、186から166、トリプル捉えて106残り。いやいやいいですね、宮城選手180からですね。265から245から、さあいいキープだ。225残り、106から、さあ86から18、そして4に抜いて84から10、ブルーに行ったんですね。さあ225残り、205から、さあ18、1に抜いたんですね。さあトリプル捉えて、52から12チョイスの20ダブル決まらず、惜しくも184残り。さあトリプル捉えて124から104から、さあ19入りました。うちに入れての10ダブル、うちに入れての5ダブル決まった。3本目、宮城選手見事なダーツ。21ダーツでブレイクですね。さあそして宮城選手先行のゲーム、宮城選手はねあまりテイクバック使わないで、こう指先の動きでね、こうリズムをつけて投げてくるタイプですよね。さあ446取って441か、いいですね。
140取ってきます。さあ446残り。さあトリプルで366から100取って346、301残り。281から276から20入れて256残り。さあトリプルで286から、さあ266から19に行くんですね。247残り。さあ大事な数字236から216から247残り。227から222から、うん、ここは上がり目出したかったですね。215残り。トリプル取られて155残りから、さあ95から、これ19、まあ19でも20でもいいですけどね。さあ19チョイス76、点取り能力高いですね小安選手。20ライン、これ大事ですね。201から、さあ181から、で狙いにくくてね、17をチョイスして、ナイス上がり目ですね。上がり目をしっかり作ってきました。71から13チョイスですね。そして4トリプルに入って、59ですよね。あ、57だ。そして、あ、59でよかった164。さあ19チョイスで7に入ったんですね。さあこのロースコアはプレッシャーかからないですね。宮城選手にプレッシャーかけたかったんですがかかりません。さあそして10ダブル決まった。やっぱねここの135残りじゃなくてね、もう次シングルダブルぐらいのところまで持っていければですね、宮城選手もこれ決めないというやばいなってなるんですけど、135残りってやっぱなかなか決まらない数字なんでね、大丈夫だなって思って投げるのと、これ決めないとまずいなって思って投げるのじゃ全然違いますんでね、プレッシャーが。さあ60取ってきます。さあ45441から、さあ20トリプル、さあ小安選手もダーツ集まってきましたね徐々に。うまいな。さあ140取ってきます。356から45。さあトリプルから256から311残り。291から、そして262から、さあ253残り。さあ上がり目出してきました。164残りに対して253残り。
250から。じゃあこれトリプル入れたいですね。まあ決まらずで210残り。144から124から。さあ210残りですね。上がり目出したい。190から170。さあナイスです。60キープで150という上がり目を出してきました。92残り。そして87で17チョイスですね。ここも決まらずですね。150残りですね。さあここは大事な数字、大きく削りたいですね。130から110から。ナイスキープ。90残り。81残り。19をサイドに抜いて74残りですね。14チョイス。そしてそれもミスですね。そして、65残り。ブルに決めてナイスですね。ナイスアレンジ。さあ20からトリプル捉えて15ダブル。さあそのうち狙っていきたいですね。これやっぱ先にね、刺さった外に刺しちゃダメですね。一投目のやっぱり内に入れ、ぶつける感じで入れたかったですね。さあダブルミスでアレンジし直して16ダブル、決まらず。さあ一投目ね、大事ですね。あーこれ内向いてますね。これ動きたいですね、もっとぐっと。さあ10ダブルに入って10残り。5ダブル。あー決まらず。さあ8ダブル。外から徐々に、そのうち決まらず。さあ5ダブル決まった。ナイスアウト。小安選手少しずつね、良くなってきてますね。宮城選手が21-21でね、大手をかけましたが、宮城選手がダブルが決まらず、小安選手がその隙を縫って決めてきた局面ですね。さあしっかりキープ。ナイスキープ。さあ441から。すごいですよね、このグルーピング力が宮城選手すごいですよね。点取り能力すごいですね。対する小安選手、だいぶダーツがね安定してきましたね。140取ってきます。346からトリプルとトライズ。12まで飛ばした感じですね。はい、今のは少しリリースがおかしかったですね。100取って222残り。308から18から、20からですね、いきましたね。220残り。219から200残り。さあトリプル入れたいですね。あっと落下で267残り。20ラインですね。100取って167。あっともったいない。
222残りに対して200残り小安選手トリプルからで140残り135からさあ125しっかり削ってきました。222あっとこれサイドで徐々にね横ずれ大きくなってきましたね。チャンスですね小安選手。17からそして18からの20ダブル。まあ上がり目がないのでね。さあ15からですねトリプル入ってさあ80取って108残りですね。40残りこれ決めたいですね。3本で内に入れて20残りぶつけたら入る。あー下で108残り20、19ですかね。20からトリプル捉えれば48、16アレンジからの。あー素晴らしい。いやいや素晴らしい。小安選手ワンチャン来ましたがさすが宮城選手ですね。